したんですか。おしゃん。この音は何のお酒？お酒と思うじゃないですか。まあでもすごいね。あのね、広島のお父さんお母さんのところで売ってるお酒、お酒じゃないよ、お酒をこれをカラーになって、で空いたやつに毎日ね、これ持って帰って、これ何回も洗って、洗ったらこれに入れてお水入れたらシャレたやつになるって言ってこの瓶持って帰れって言って持って帰った。可愛くない？そう、水だから、お水なんですよ。お酒じゃない、お酒に見えるけどお酒の瓶にお水ない。おしゃれよね。超これ、これでもいいお酒なんですよ。これめっちゃ美味しかった。これ飲んだんだけど、また紹介したいけど、さすがにその一杯いい値すぎてまだちょっと紹介できん。めっちゃ美味しかった。ああ、花瓶にするのか。花瓶もいいね。可愛くない？これにお水入れて、ふわふわ、ビーチご飯。うんちゃん、うんちゃん、ん？ダメよ。うん、こんだけよ。うん、でも、はい、うんちゃん、はい、おいしいね。よかったよかった。はい、終わりだよ。やっぱじゃあこの音はお酒なのか。
120% だってね、みんなね鋭かったもん。ちょっと音がしただけなのに。酒この時間から飲みたいものですね、本当はね。でも結構好き、夕方から飲むの。なんかめっちゃ時間が早く感じるじゃん。で飲み終わったのがさ9時とかじゃん、飲み終わるのがね。そうなったら時めっちゃ、なんか一日をなんかすごい有意義に使ってる気持ちになって好き。おじいちゃん大丈夫あ、じいちゃんのひげが落ちてる。じいちゃんここ登ったな。いいな。寝たい？ジジのひげが落ちてた。こんな感じ。しっかりしてるからね、よく絨毯の上とかに落ちてるの。ねえ、ほら。これで DNA 検査出せるな、ジジちゃん。気になるんですか。かわいいね、君は。そう、ヒゲもね、こうやって抜こうとしたら抜けないけど、抜けるんですよ自然とね、こうポロって。おとついぐらいもね、一つね、一本抜けてたんだよね。絨毯の上に。そう。幕張出てた。お、この星はまさか。ちょっと見てみようか。
まだ分かんないのかじゃってことは。いやーなんと。なんか見方がちょっとわかんない。キャラに変わってて。いや。今日ね、なんとね、お母さんが顔合わせに行ってるんですよ。顔合わせっていうのか、今日顔合わせに行ってるんですよ。実はまだ全然わかんないんですけど、もう最近お母さんは徳島に住んでて、もう寂しいらしくて、徳島にいて猫なんかもう動物を触りたくてしょうがないんだって。で、なんと最近、まあ、知り合いのところが猫ちゃんが生まれて、そう、その猫ちゃんをその人のお家に今日見に行ってるらしい。そうで、まあそのね、猫ちゃんたち4匹いたらしいんだけど、もう2つは2つじゃない2匹はもう飼い手が見つかってて、バカかわいい、かわいい、やばい、こりゃかわいい、キュン。おお、スクショしてしまった。可愛くない？待って、もう。じじちゃん、この前、じじちゃん、この前さ、去勢の手術したんよね。うん。じじちゃん、でもあと何年か待てば、子供、じいちゃんの子孫残すことができたかもしれないんだよね。そう、じいちゃんおじさんになるのって、じいちゃんはわからないね、じいちゃん殿堂入りだから。そうなんだよ、で、まあ、前の2匹がもう飼い手が見つかってるんだって。このグレーとその横ね、
左上ってどっち？左上ってどっち？どれ？あ、ね、名前じゃないわ。つけていくよ。1番、2番、3番、4番ね。どの何番？みんな何番のタイプ？一緒に噛むなら何番がいいと思う？1番、2番、3番、4番ね。1、2、3、4。ね、かわいいよね。でもね、ジジもこんなんだったんだよ。私はもうこのグレーはね、この2番の子はね、もう整えすぎとんよ。でも絶対ジジとこの子が結婚したら可愛い子生まれるわと思って。でもこの子はもう飼い主決まってるんよ。でなんかそのなんかこうこのね2匹の組み合わせがね絶妙に可愛いんよね。この3番と4番がわかる？この2匹のこの若干寄り添ってる感じね。配置もあるよ絶対。だけど、まあ、この奥のね2匹がこの1番と4番がまだ飼い主見つかってないらしくて、え、2匹とも飼えばって言ったんじゃけど、そう、もし飼うとしたら私もどれか1匹って言われたらこの4番なんですよね。なぜならやっぱり黒猫って可愛いんですよ。でお母さんもやっぱり黒猫に目がいっちゃうんだよねって話してて、しかもねこの子若干似とるね、じいちゃんに。じいちゃんちっちゃい時にほらもう可愛い、好き。じいちゃんどう？この子たち、これどう？どう？この子可愛い？だから多分もうちょっとで写真送られてくるはずないけどね。今生まれて2週間ぐらいって言っとったんかな。でも顔合わせに行っとんやけど、まあまあやな。ジジ、姉ちゃんどう？これかわいい？あんまり興味示してないな。でもやっぱさ、ジジちゃんとも合わせたいよな、ほんまはな。よく言えばやっぱで、なんかこの子たちもさ4匹で合わさって生まれてるのに急に1匹になったらかわいそうやん。なんか2匹飼えばって言ったんやけど、なんかほんまこの前なんかトイプードルの赤ちゃん生まれたから、それもなんか候補やったんやけど、もうすぐにもらい手が見つかってしまったらしい。私的には犬がいいんやけどな。前犬飼っててさ、ミニチュアダックスフンドでめっちゃ仲良かったんよ。猫も犬も両方で。そう、でもそしたら私はさ犬派だからさ、犬も行けるし猫も行けちゃうよみたいな感じじゃん。早く送ってほしい。お母さんに催促の LINE しよう。
早く写真送って、動画も。ねえじいちゃん、もうこんなちっちゃい猫ちゃん来たらもう食べちゃうよね。いやわかるよ。でもねやっぱね、見たら絶対買っちゃうと思うよね結局。まあでもビビッとくるかどうかもあるけど、大体の猫ビビッとくるくらい。やばい、何にしよう、名前何にしよう。ジジイ、ジジイ第2号とかにしようかな。ジジイ、シシうん、ズズいいね。ズズ、ビビ。ひじきあ、ひじきもかわいいね。ひじきかわいいね。確かにかわいい。でも呼びやすいみたいなのあるくない？なんかまあでも大体直感で決めてきたから、見た時の直感で決めようかな。ゴゴ、ゲゲ、グーグーグーね、ララ、リリ、ルル、レレ、レレ、ズス、ズスいい気がするね。4半世紀ぶりに、ガチめの4半世紀ぶりじゃない。ありがとうございます。待ってますね。4半世紀前よりは可愛くなれたと思う。ちょっと今日はあれだけど、カカ、ヌヌ、ズズと、あ、わかった。ねえねえ、ズズとさ、リリにせん？人気買うんだったら。で、二人呼ぶときにズリって呼びたい。ズリが好きなの。私焼き鳥でズリが好きだから、ズズとリリってつけたい。早く送ってよお母さん、遅い。ズリーって言って2匹とも走ってきたら可愛くない？で、言わんかったらさ、ズリーって言わんかったらわからんでしょ。だってなんでズズなんだろう、リリーなんだろうって。
最近マヒナさんのことは気になってコーラに一人しか飲みません。私のことは気になってるなら、私のことは気になってるならばコーラ一口にしてください。我慢しましたとかじゃない。あの報告遅くなりました。本日ですね、本日あの第6回歌唱力ナンバーワン決定戦の収録を終えてきました。イエーイそんな終えてきました。嬉しい、終わった。だってあんまりそこまで考えてなかったんだけど。はい、いや葵ちゃんのツイートでみんな知ってんのかと思ってた。うん、イエーイ終わった、イエーイ終わった、イエーイっていうのもなんでっていう、なんかうまく歌えたから、なんかなんかこうテンションが高いとかそういうんじゃなくて、もうねこの大会はね分かんないんですよ。私ももう毎回複雑な気持ちになる。すごくもう分からない、もう難しい大会なんですよこれは。なんかうん、もう難しいんですよ。だからなんかもういっぱい練習したからどうとか、もうなんかもうなくて、正直。そう、うん、なんかだからなんか今年はどうだったんだとか、今年は前回悔しい思いしたので今年めっちゃ練習しましたとか、もう全然そんなんでもないんよ。やけんさ、なんて言うんだろうな、私も本気で頑張っとんだけど、その歌唱力ナンバーワン決定戦に向けてなんか何十時間も何百時間も練習しとる人からしたらほんまに申し訳ないけど、ちょっと待ってね、お母さんから電話来た。どうしたん？うん、
何何何何、あ、黒っぽい子だけ連れてきよった。うん、ちょっと待ってね、ねえスピーカーにしていい？もうこれちょっと待って、今これさ配信中じゃけ、声は変えなくていいから。それで、はい。あ、ちょっと2倍も買うのよ。ちょっとでかいんや。ジジが前髪よりもちょっと大きいぐらい。うんうん。めちゃくちゃ可愛かった。だけど、写真があまりにも可愛すぎて興奮して、撮ったつもりの写真が、あの、正面のタップの3に焦点が合って、大きすぎ動けないよ。待って待って、それはさ、猫が悪いんじゃなくてお母さんの腕が悪いんじゃない？いいよ別に。はあ。もうお母さんダメ、ほんまにお母さんが興奮しすぎてさ取れてなかったよ。何のためにじゃあ撮ったん、お母さんを。写真もブレて、それ絶対お母さんがあれやろ、そのテンションが上がってさ興奮したけんブレたんやろ、どうせ。メスされた。何？オスかメスかの。うん。え、もう待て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 、もう、え、お母さん一つ聞いていいですか？はい。え、この猫ちゃんを飼うんですか？飼うんですよ。もうだってもう見てしまったもん、もう可愛いすぎるもん。真っ黒の、真っ黒のじいちゃん猫が欲しかったけど、真っ黒じゃない。早すぎやろ、決断が。お母さん、ゲージ自分で作ったんよ、おもろくない？送って。え、てかさ、あの2匹まだ残ってたやんか。いいん、それで。もういい、もういいらしい。もう後ろでやちゃんも先にパーって言うかも。可愛かったやん、じゃあほんまに。可愛い。え、正直じゃあ、まあ、お母さんジジがちっちゃい時を見てるわけやん、どっちが可愛い？その見た時の衝撃的に言うと。やさぐれてたん、ジジ。うん、めっちゃ可愛かった。でもちょっとこうやっぱやさぐれと感じで、そういったやってってんの、ちょっと気持ちいいじゃん。ちっちゃかったけど、生まれてるやから、うん、ちっちゃかったからあれやけど、なんか今日のこれは私の顔に届きましたって感じ。うん、どう違いかな。とっても可愛いけど、でもちょっと見たような顔は。まあじゃあ将来は安泰やな。すごい。
どういうこと、目に入れたい。目に入れても痛くないってよ、赤ちゃんのこと言うけん。らしいよ、みんな。うん、名前さ、考えてたんやけどさ、うん、名前をマイナにつけてもらおうかなと。違うね、なんか私はもうさ、2匹買うこと考えて言ってたから。で、その1匹はズズちゃんで、ズズズズズかける2つ。え、ズズ。そう、で、2匹目がリリちゃんっていう名前にして。ズズちゃんとリリちゃん。ルル、あ、間違った、ルルじゃない、ズズとリリちゃん。リリ、リリ、これメスやな。そうで、リリちゃんはメスやろ。それを2匹買ったとして、でも 2匹を呼びたいときにズリーって呼ぶの。ズリー、これ食べるの好きなやつやん。そうよ、だけどうかなと思ってんけど。ズズちゃんと、リリちゃん、リリちゃんって可愛いけどな。だからメス、ほら、オスかメスかで考えろ。まあ、返事すると思うけど。リリちゃんダメ、これ噛んだら。でもなんかもうズリでよくない？それかも。ズリ、これよ、僕が一人好きなあれですかって言われない。でもなんかズーちゃんやめて、じいちゃん噛んだらダメ。でもズーちゃんって呼んだりとか、リーちゃんって呼んだり、ズリーって呼んだりするの。猫ちゃん本人にしたらズリーって呼ばれたり、ズーちゃんとか、リーちゃんとか呼ばれて、でもジジだってそうやん。ジジやけどじいちゃんって呼ぶやん。まあ、何でもいいわ、ほな。OK。まあ、そんな感じで。もう、お母さんは、あ、じゃあ、お母さん、一応さ、そのブレてる写真とか動画送って。もう、期待はしてないから、どうせ。下手なん知ってるから。私のこと写真撮るときもいつも拡大してから画質悪くして写真撮ったりする。ね、一刻も早くじゃあ家に帰って送ってください。あれはあのゲージ？ゲージじゃない。ああ、これは送れることはないけど、うん、送ってじゃ。わかったわかったわかった、保険はかけんでいい。もうわかったから。何年見てると思ってるんですか。マジじゃけんさ、お母さんがほんま初めさ、ジジの写真撮った時のあの写真はガチで奇跡よな。奇跡の一枚よあれは、ガチで。じいちゃんをこうやって持っとる写真を。でもじいちゃんもう去勢手術してしまったから赤ちゃん生まれへん。まあでもじじよりも言う、もっと可愛い猫ができてしまうかもしれへんってことやろ。ってなったら世の中にはおるんやな、そんな猫も。でもな、あそこのお家の猫みんな可愛いから。いや、なんか踏み続けたら可愛い。でも他の猫も見てみたかったよな、ちょっと。まあなあ、だけどまあ何回かっても気に入っても、もう飼い主から見たら深いだろ。だしさ、見てしまったらもうさ、選べれへんくない？ってなったら、なんかその子に 100% でさ、選んであげられへんかったら、なんかかわいそうやん、こっちも、そっちも。赤がどうしたって聞いてんじゃん。
や、お母さんは黒猫が好きなだけやん。いや、けど真っ黒じゃないけどな。でも、なんか控えめに後ろになったら変わったね。わかるよ、まあそれも。これね、お母さんが撮った奇跡の。あの子こそ、あの、あれちゃんが、あ、口角の高さを超え。何が？口角の高さを超え。だって確かにこう、めっちゃ猫やけど、口角高さ。え、あ、その黒猫が？あ、手前の子、マジで可愛いって言うて、おい。どれ？グレーの横？左側の手前、手前の左。ああ、わかるよ。ダークグレーみたいな。そう、めっちゃ口角下がった。超口角下がってる。この子だよ、我が家に来るのは。かわいい。でもさ、若干さ、目がグレーだよね、この子ね。なんか目がさ、グレーじゃないって、そのジジが昔、ジジは真っ暗いけど、この子が、あ、この子でちょっと黒じゃないかも。やろ、だから手前の、だからミーガの声は薄いブルーみたいな色しとうけん、ちょっと外国人みたいやな。でもこのグレーおったらもうこれはやばいよ。このグレーはもうモテモテよ。うん、これはもうやばい。多分絶対肉球ピンクやしな。左側の手前の子？いや、これじゃない。ガチのグレーのやつ。鼻がピンクの子。鼻がピンクって言ったら、右側？そう、右側の一番でかく写っとる子。あ、手前の子や。いいな、うん、これはもうクラスにおったらもうこの子に勝てるかおらん。これが可愛い。いや、これも可愛いやろ。いや、うざい。絶対それお母さん一生言ってくるもん。お母さんは初めからこの黒肉がいいと思ってたって。もう目に見える。え、尻尾ある？あると思われる。え、ちゃんと見てない。そこ大事よ。私たち、え、でもさ、私たちさ、尻尾がないのに慣れてるからさ、尻尾あるの見たら逆にちょっとびっくりするよな。そうだよ、そうだよ。あ、尻尾あるってなるよな。そう、そうなんよ。だけどジジが別にないのが普通やからさ、こっちからしたら、あったらあってなる。面積増えたって思う。確かにな。ジジも動くよ、ちょっとは。ジジちゃんは短い愛がある。ちょっとだけな。ちょっとだけ動くから。でも、挟んで切れたんじゃないって言おうたって、よかった。大人で一緒に踊ってきたっけ。うん。まあ、早く送って、とりあえず。あ、そろそろ送るか？送るか？はい、じゃあ。ほなな。はい。はい。はい。
その通り大興奮でございます。もう決まってたね、猫飼うこと。もうジジとか私たちの意思なんかなかったよ。お母さんは勝手に決めてたよ。もう可愛かったね。でもじいちゃん見た、あの猫見た、可愛かったくね。でも大丈夫、兄ちゃんのことは私が面倒見るからね。お母さんはあの猫に、あの猫に気持ちがいっちゃうけど、兄ちゃんのことは私が見ちゃうからね。よかったよかったね、一人ぼっちじゃないよ。ねえじいちゃん、にゃっ、何ですか。にゃあ、とびとびやん、これとびとびシステムやん。ようこそ。てか私今思いついたことがある。今日さ、その歌唱力の歌のね、あの収録だったんだけどさ、私ここにゴムつけたままやったかもしんない。やば、ダサ。そんなことって思ったじゃん。このゴム外すの忘れたかもしんない。リコチの仲間、あ、リコチはそうです、同じグループの2期生です。お仲間になるのか、それは。そういうファッションだと思う？これだよ。これちゃんとアクセサリーに見える？うわ、ショック。なにこれ？見てほしい。お母さんから送られてきた写真。これライオンがおる見て、ライオン何これ、なんか想像と違うかも。ピントなんかも壊滅的だし、こんなん撮っとる時に分かるくない？ピンズずれとるなんて。どういうこと？珍獣ハンターみたいやん。姉ちゃん、にゃ、え、なんかほんまあれじゃない、ライオンじゃない、なんか。え、なんかしかも黒に見えんしな。え、でもジジちゃんもね、全然可愛くない写真がある。全然可愛くない、怖い写真がある。
絵画みたいな。可愛いのもあるよ、ちゃんと。ほら、可愛いでしょ。可愛かったよ。お母さんにさ、ライオンやんって送ったんよ。そしたらもっと黒いんやけど、マヒナライオン好きやんってきた。どういうこと？どうなったの私のお母さん。怖いんやけど。まあということで、まあ、我が家は2匹目って言っても、まあ、数々の猫ちゃんを飼ってきたんですけど。まあもうほぼ 99% 新たな猫を飼うことになりました。で、私がめちゃくちゃまた可愛いってなったら、また広島に連れてきちゃう可能性もあるね。でもやっぱ、うん、そう、絶対可愛いけどこの新しい猫も。だけどやっぱジシちゃんね、じいちゃん、あんたはあんたしかない良さがあるよ。大丈夫、お母さんはきっとあの新しい猫をとても可愛がると思うけど、ジジはジジでしかないから、一緒に頑張ろうねって気持ち。
今日はまあその収録が終わってから眉毛サロンとまつげパーマに行ったんですけど、まつげパーマがあんまり思ったようにいかなくて、そうやっぱ人生甘くないなと思いました。マジ甘くなかった。そう、初めてのとこ行ったんよ。そうで、なんか本当はなんか28日にいつも行ってるとこ予約取ったんですけど、なんか私明日も明後日もし明後日も結構ね、そう大きな、ずっと、まあ、大事な仕事が3日間連続ぐらいこう詰まっとって、なんかどうせそれがあるんやったら、なんかそれの前にやりたいなと思って、そうじゃないところを欲張って予約したんですよ。そう、まあそこもいいよって紹介されたとこだったんだけど、違った、ショック。でいつも目開けるときに、はい大丈夫です、目開けてくださいって言われるときに、あんまり期待しないんだけど、そう期待最近はしてなくて、全然なんかしてから、なんか期待して目開けてあんまり良くなかったらふわーってなるじゃん。だからあんまり期待せずにパッて開けたいん。でももう大体めっちゃいいってなるか、もうあーこっちかってなるか、どっちかなのね。そう、あーこっちかって、であまりにも、もう期待せずにパッて見て、こっちかってなったの自分の中でね。であまりにも反応が多分あんまりできなくて、あなんかどうですかって言って、あいい感じですって言ったんやけど、そういい感じですって言ったんやけど、あまりにも多分薄かったから反応が、まあ、寝てたのもあるし、多分寝てたし、そうそしたら、え本当に大丈夫ですかって言われてあごめんなさいってなって、ちょっと気持ちが、そうってことがありました。なんかね、そう難しいんだよね、上がればいい話でもないんだよね。そう難かったな。でもあそこが悪いわけじゃないんだけどね、多分普通の人だったらそれでいいと思うんだけど、私のこだわりがあるからなっていう問題で、なんか若干こう目上がってんのに上がってないように見えるんだよ、ね、なんかこう、しかもね上下してもらったんよ珍しく、なのに下まつげ私結構ある方なんだけど全然ないように見えるっていうか、ちょっと悲しくて、そうまつげ、まつぱちょっとだけね、テンションが下がっちゃった。だからやっぱり何でも期待したらダメだなと思って、期待してなかったけど思った、ちょっと心の奥底では期待していたのかもしれないと思って、
つだったかな、アーシャ前のねやつがねやっぱ良かったんよね。あの時に私は強く誓ったのに、やっぱりまつげはここだって誓ったんだよ。なのに私はそこから浮気してしまったんだ。もうごめんなさい。はあ、いつだっけな。3月29。そう、固く誓ったのよ。3月29だ。分かってくれるの、すご。そう、これ。これなんだよな。分かってくれる？わかるでしょ、言いたいことが。これね、いやでもワンちゃんこれ今コーティング剤みたいにつけてるからこうなってるのかもしれない。明日とかになったらまた普通に戻ってるのかもしれない。だけどさ、ほら全然なんか下まつげが違うんだよ。下まつげだってこんなにふさふさなんだよ本当はね。だけどないやん、これもうないやん、これだからちょっと悲しいの。ごめんね、頑張ってやってくれたけど私のこだわりが強いせいでちょっとだけね、ちょっとだけそう思ってるだけだよ。うん、でもこれあと6時間を濡らしてダメだって言われたから、とりあえず何もできない。まあね、人生というものはそういうものなんですよ、やはりね。そう、でも上がってないわけじゃないけ、上がっとんのはめっちゃ上がっとんや。あ、今日の、じゃあ今日撮ったやつ見せようか。今撮ったやつ、
暗くて見えないか。下まつげなんかな。めっちゃまつげは上がってるけど、バランス。って感じ。終わり。じゃあ今日はこんな感じで終わりたいと思います。お、幕張2時間目完売だって、ありがとうございます。そっか、6時になったから分かるんか。そして48のね、ファーストアルバムのね、懐かしい明日の再販がやってて、それの今日締め切りだったんだよね。で、会える、直接会えるお話し会の幕張2時間目は完売、ありがとうございます。いや、まだね、まだ今んとこ選抜だけなんだけど、なんかアルバムの発売にあたってのイベント、リリーイベント、リリーベで握手会がまた開催されるって、何年ぶりに、もう5年ぶりぐらいに握手が再開されるみたいで、めっちゃ嬉しかった。そう、やばいよね。だって今こうやって見てくれてる人とさ、握手したことない人の方がほとんどだもん、多分。私すごくない？いや、みんなも緊張するかもしんないけど、逆にいいね。なんか私たちも緊張するじゃん、一緒じゃんそれは。だって2期生とかからもう下はもう握手経験したことない人たちばっかりなんだよ。で、私マジでずっと言ってるんだけど、ロケと、もうこの活動、この SD入って何が一番好きかって言われたら、握手と、握手会とロケが一番好きなんですよ。そう、だからやばくない？超嬉しい。握手会本当に好きなの。まあ、お話し会も好きなんですけどね、もともと初めが握手会からスタートだったから、私はどっちも好きで、どっちもとものね、良さが分かるから、両方並行でできるっていうのが一番理想の形だなと思ってて、そう、なんかお試しでとりあえず選抜がやって、その後
多分また私たちもそういうチャンスが来るんかなって思ってて、そうやからもうね、そう、握手で慣れてる人からしてオンラインが嫌だって言ってて、これ来んかった方とかもね中にはいると思うけど、握手始まったんだからもうオンラインだから行かないとかじゃなくて、もう絶対来てね、オンラインだから行かないって言ってたのはもう通用せんよって気持ち、もう絶対に来てほしい。耐えたよね、よく私たちこの握手会を休んでいるこの間もよく耐えた。本当にみんな偉すぎる、握手なしでよく耐えた、本当によく生きていけた。まあでもその期間があったから、こうしてまた新たにこうやって握手できることにも感謝だし、うんって思えるからね。でね、推しは、まあ、この期間にもしかしたら推しと握手できないまま卒業しちゃったメンバーも多分たくさんいると思うけど、本当に私たちもみんながこう握手に来てくれることとかも本当は当たり前じゃないし、アイドルこうやって推しと握手できるっていうのもさ、もう本当いつ、まあ、みんながそういう道を選択してもおかしくはないんだなっていうのはもう私もめちゃくちゃ実感したし、なんかやっぱ会いたい時に会いたいなってほんまに思うし、なんか今のこの時間は今しかないんだなってすごく思うから、一つ一つの時間を私も大切にしたいなって思いました。そう、楽しみにしてますね。待ちしております。でまたゲスト、感じかな。明日はちゃこちゃんの生誕祭、花だれ公園、ツバと混ざらんようにせんとな。よろしくお願いします。はい、ということで、じゃあ今日もね見てくださってありがとうございます。1時間20分久しぶりだね、1時間超えの配信。はい、それじゃあランキング見たいと思います。13位はあっちゃん、12位は青キジ、11位はエレメンツさん、10位はアシュリーさん、9位は心の困り方相談室さん、8位はバンちゃん、
7位は迷子の5さん、6位はエジリン、5位はジュンさん、4位はルディゴールドナさん、3位はダイソンさん、2位はナミさん、そして本日の第1位は、第1位はあら変わった、第1位2人読んでいい、第1位は牛、そして徳島総監督徳田丸さん、おめでとうございます。なんとこのタイミングで変わったのは初めてだな、おめでとうございます。すごかったよねタイミングマヒナ枠はないのか、今んとこないね、マヒナ枠は作るかもしんないけどね。おーおーおー、ジジがね、ちょっとテオさんありがとう、みんな今日も見てくれてありがとうございましたね、ありがとうございました。また5月22日水曜日、今日も一日お疲れ様ひな、また次の配信でお会いしましょう、バイバーイバイバーイ。おやすみ。